タクヤ長渕のよーく似てる10分フライデー再び GO! うっしょ週の端っこ端っこもっくり違う、こうなっちゃってる。加藤ちゃん動揺しすぎだよ昔あったね、こういう何の夕焼けにゃんにゃんだって、週の真ん中もっこりだっけね。え、俺も全然世代じゃないけど、なんか今日そんなこと言いたくなっちゃったの、ごめんねごめんね懐かしい世代もいるかと思うけども、結構ね最近は母と娘の10代の娘がいたりとかする、そういうなんていうの、あのファンの人もたくさんいらっしゃるんで、一つ失礼いたしました。タクヤ長渕ですね。元気にやっておりますね。この金曜日を楽しみに生きてるっていう人も、たくさんいらっしゃるってことで、僕も一緒です。この金曜日を楽しみに、毎日を、生きておりますね。そんなわけで、今週も張り切っていきたいと思いますが、早速メール来ております。タクヤさんこんばんは、ミチートです長いなこれ、アメトークみたいになってるよ今日はタクヤさんに質問があります。珍しいね、質問系もっと欲しいね。いいね。以前剛さんはラジオで好きな女性のタイプを、指が綺麗で顎が少し尖っていて笑っていても悲しい目をしている女性をと言っていた記憶があります。かっこ拓也さんをはじめラジオを聞きの熱狂的な剛ファンの皆様、間違ってたらすいません。この若い割には知ってるね、ミチーと。あ、間違ってないよ。誰も興味ないと思いますけど言わせてください。僕は気さくで飾り気のない女の子が好きですそうなんだ、知らねえよ拓也さんの好きな女性のタイプを教えてください。芸能人に例えてもらっても構いません。難しいな、こう好きなタイプの女性ってさ、若い時よく話したりしたじゃない。もう最近あんまりそういうのすることないけどさ、なんだろうね、特にタイプってのはないけどね。加藤さんある？そういうタイプ、ここは譲れねえみたいな。え、うん、倍賞え、トラさんのどっち、あ、トラさんの方、大将どっちすごい渋いとこ行くね。あ、そう、まあ別に悪くはないけどこんなとこで大将さんの話出るとは思わなかったよ俺あ、そう、で結局それってどういうとこなの、だからな、何が決め手なのそれ。待っていてくれるみたいな、お兄ちゃんをそういう感じうん、加藤ちゃんダメだよなんだろうね、特にこう決まったタイプはないですが、なんだろうね、なんかね、俺なんでもそうなんだけどね、やっぱりエロだね、エロが大事。加藤ちゃんもそうだし、なんていうの、その露骨なエロじゃなくてさ、な、難しいな、なんかこう言葉で言うのは非常に難しいけども、例えばさ、俺漫画読まないんだけど、ちょっとエロが入ってる漫画とか好きなわけ。なんかね、それからドラマにしても映画にしても、ちょっとこのエロティックが入ってる方がいいんだよ。これやっぱね、心つかまれるものがあるよね。だからいやらしさじゃなくて、なんか程よいエロさ、これだよ。うん、それだけじゃないけどねこのメールがダメだなみちとくんありがとうねあとあれだ、これだ、もうタイプっていうのが分かんないけど、好みで言えば方言大好き。やっぱり方言はね、俺外せない。結構ね、やっぱりね、一番はあるんだけど、最近ね、この一番をちょっと抜かすんじゃないかっていうものが出てきてね。一番はね、はっきり言ってこう九州です。博多ね、なんとかしとった県とかね、県ってお前みたいなさ、昔言われたことあるんだよ。二十歳過ぎぐらいの時にさ、たこやみたいな醤油顔が吸い取っちゃとかねドキッとしたよ。これ去年話したっけ俺酔っ払って分かんなくなっちゃってるよね、去年は。大体ね、そうだけど最近ね、関西系がちょっと
してもそれもそのなんつうのすごい関西の強い感じはダメなわけじゃなくて、やんわりした関西っていうの、まあ、京都とかさ滋賀とかあの辺のなんていうんだろうな、こなんかなんとかしてはったんみたいなさ加藤ちゃんの顔見せてやりたい今みんなになんとかしてはったんとかね、お野菜がとかねお野菜がねまあ、そんなところです。ありがとうミチート。さあ今日はこんな感じで大丈夫かねね大丈夫だよ、たまにはこういう会があってもゲストをお招きしております。さあ今日はですねこの間の、リードギターの慎吾ちゃんに引き続き僕の、バンドメンバーの中からですね一人お招きしました、コーラス&ギター山本カウル。はいどうもこんばんは。お野菜がお野菜がはいいよね。なんで野菜におつけるんだろう ね、 ね、お野菜が、お野菜が素晴らしい、素晴らしいまあそんなことは言ったけど、はい、よく来てくれました。あーもう嬉しいよ。いらっしゃい。もう何が嬉しいってね、うん、ベースの徳さんより先に出させてもらえたので、ね、もう本当嬉しいね。そこは庭園の中だからねえ仲悪いんですよ。仲悪いよ、うん、非常にねいい味を出してますカロさんね。ありがとうございます、まあ出会いから言えばまだ1年そうなんだよね、くらいなんですよね、ま、そうそうそう。だってタクちゃんの存在を知ったのが、うん、まだ1年2ヶ月とかそれぐらいだよ、うん、俺自体の存在の、ね、存在もね、そんなもんだもんね。だっていやすごかったんだから初めて見た時の衝撃がどんな感じ。いやたまたまね剛ファンのイベントみたいなのがあって、うんうんうん、ある方からね、はいはいはい、タクヤ長渕って知っとるか、いや知らないですよっつって、うん、それでその時に、うん、携帯でね、ああ YouTube で見たの、うん、四色丼の乾杯をそこにいたやつみんなひっくり返ってたからねあれもね、あの衝撃はすごかった、うん、あそう本当にすごかった、でもカオルさんもだって結構強しファンの歴は長い、長いね。だからもう僕がね初めて、うん、ライブを見に行ったのが、うんうん、ネバーチェンジだから。ネバーチェンジだよ。わかるかどうじゃん。わかる？わかんねえだろうな。ネバーチェンジ。ネバーチェンジ。1988年。そうです。うらやましい。いやー、俺ドームも行ってるからね。ドーム。うん、東京ドーム。東京ドーム。それはネバーチェンジで、ね。あ、ネバーチェンジの。ネバーチェンジの東京ドーム行ってるの。ってことは、うん、あれでしょ？ステイドリームの。そうそうそう。今の気持ちわかるっていうのが。最高の気持ちだ、ありがとう。あれを生で聞いてるからね。すごいね。そうやっぱ羨ましいんだよね、その聞いてない世代からすれば、うん、俺たちっていうのは僕はまだ30でしょ。そうだからタクちゃんと10ちょっとちゃうから、うんうん、だからちょうど、ね、そこは大きいと思うよ。だそうだろうね。だって俺も最初に行ったのがふざけんじゃねえツアーだから、わかるかとじゃん、ふざけんじゃねえふざけんじゃねえツアーがね97年で俺が中学1年生だから、だ、ね、まあ、ちょうど10個ぐらい違ったらその10個前だからやっぱ88年とか、うんうんね、でもネバーチェンジから見れてるっていうのはね、うん、本当に羨ましい。だいたいね、うん、僕の世代ぐらいの人の強しファンが結構多いんだけど、うんうん、黄金期と呼ばれる時が、うん、学生だったんだよね、うんうん、でちょっとドラマがいっぱい出てる時とか、そうね、うん、ジグザグとかね、そうそう、だから僕も好きになったのも、うん、親子ゲームかマリオ、うんうんうん、あの頃から好きになって、うんうんうん、なんで結構どうだろう、今となっちゃかなり初期から知ってるっていう雰囲気になってね、もう長い、そうね、うん、もうファン歴25年か、笑っちゃうね25年ってね、ファン歴25年ってことないでしょ。25年以上だよ。俺で25、俺も25年ちょっとさば読んじゃったかもしれないけどね、俺が25年ぐらいですからね、ファン、俺5歳からファンだから。俺今いくつ？坊やいくつ？いやでもそれぐらい、うん、もうなんかね、あっという間だったかね。うん、まあそう長いこと強しファンで、はい、でカオルさんあれだよね、そのずっと
自分の歌なんか歌ってて、もうそうですね、この東海地方というか、うん、名古屋を拠点にというか、まあ、ちょこちょこなんで、うん、そのじゃあ大々的にやってたかっつったらそうでもないんですけど、うんうん、まあそれなりに、うん、そうだから去年ね、うん、初めてそのカオルさんとね、はい、お会いした時にもう真っ先にね何がこう入ってきたかっていうと、やっぱりあこの人ミュージシャンだなっていう気質っていうのかな、うん、そういうのが僕の中には分かって、うん、だからそれまではこう同じ地区に住んでて、うん、僕もそのオリジナル長いことやってましたけども、うん、お会いしたことはないんですよね今までは、うん、知り合いを介して会ってたりはするんですけど、なんだろうね、やっぱりああいうオフ会とかでやられてる方とかってね、うん、やっぱり趣味でやられてる方もいれば、うん、趣味の延長からすごいところまでやってる、ね、らっしゃる方もいて、うん、カオルさんどっちかっていうと別に容姿も似せてないし、うん、声も似せてやってるわけじゃない、自分のスタイルで剛の歌をその時はやってたんですけども、うん、そうだね、なんかこうああミュージシャンだなっていう MC からその演奏に至るまでって、うん、なんかそういう雰囲気がこう伝わってきて、うん、まあそんなことがあって去年の7月ですね。そうだね、うん、僕のイベントが清須で、また清須って東海地方初のワンマンライブが清須です、清須でしたけどもね、その時にまあ知り合いを通じて、まあかなり無茶ぶりでしたけどねちょっと何曲か一緒にっていうような話で、うん、そうだね、その時に僕も結構無茶ぶりを、今さっき流れてたジープなんかもその時やりましたけど ね、うん、それから何曲かね、うん、もう本当に合わせる時間もなくてやったんですけど、ね、でもこ僕が言った要望を、ね、全部飲み込んでやってきてこれた方がね嬉しくて、いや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 、うん、かなり荒かったけどねとりあえずねそれなりには頑張りましたよミュージシャンの端くれとして端くれとしていやでもね、なんかその意気込みがやっぱりね、僕は事実よりも好きでっていうか嬉しくて、いやもうねそういう評価はもう非常にありがたくて、うん、まあ、そういうのは声を大にして言っといてもらえるといいんですけどね、さだって最近さこの間の京都もそうだったけど、うん、なんかカオルさーんってそうなんだよね、ああいうのはね、結構この間慎吾ちゃんにも言ったけど、うん、なんか人気あるんじゃないの最近ねえちょっと嬉しいね、拓也人気にあやかって乗っかってカオルさんも慎吾ちゃんもね最近売れてきてんだよ ね、なんかね、徳さんはあまり呼ばれないよりさん呼ばれるけどね、そうだね、徳さんはやっぱ徳さんなんか微妙に遠くの方からスケベースケベーとかっていう声が聞くなんかだんだんいじられキャラになってるけど、ね、そうそうある日突然ねそういじられキャラになって、うん、ね、カオルさんもだから最近人気あるからさ、カオルさんに、ね、メッセージもらおうかな、ね、カオルさんじゃあちょっとアドレス読みなんかさっきしたそうだったから、カオルさんに、なんかね質問とか質問とかありましたら、質問とか感想とかね、感想とか、うん、俺のいいところは、うん、みんなに説明したい人とかは、そうカオルさんカオルさんってさっきから言ってると何やってるって言ってなかったっけ、ああ浜田芳美さんの役だよね、ポジションをそうコーラスギターって、まあ、最初に言ったけども、はい、浜田あの浜田芳美さんの恐れ多くも恐れ多くもすいません。そうですね。いやいや、本人が聞いてないことを望みます。まあ、聞いてないんでしょうけど、そら。聞いてたらすごいね。もう偉いこっちゃ。偉いこっちゃですよ。ね、本当に。ね、の人は、はい。じゃあ、アドレス読みを一発で決めてください、ね。よーく似ているアットマーク、たくや中渕 .com。あ、ちょっと間違えたっけ。よーく似てるアットマーク。似ているじゃん。その、いが愛入んないから、そこ。よーく似てる。はい。はい、よーく似てるアットマークたくや中渕 .com まで、はい、どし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 なんかそれこちら届かないんじゃないのそれ、よーくね、ま、よーく YOUKUNITERU ですね、よーく似てるアットマークたくや中渕 .com まで、うまいね一応毎週やってるし、あ、そう去年もやってたし、そちらまでそちらまでよろしくお願いしますねそうだからまあカオルさんね、はい、あれだもんね、去年の去年のジェイソンの時は、そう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 、客席側にいたんだもんね。そう、楽しかったよ、すごく。ものすごく楽しかった、あれは。そう。うん、で、なんだろうね、その、清須でね、一緒にやった時に、またやりたいなって気持ちはあったんですけど、うん、まあ、ジェイソンのその準備でね、忙しいのもあって、もうバンドメンバーも決まってましたからね。うん、
あのままやりきった感じ で僕はね、そのカオルさんやっぱりね、もう一つ決め手になったのはね、打ち上げでの話なんですよ。はっていうのは僕は そっちの打ち上げには行けてないので、皆さん、ちょっとだけね、そうそう、顔出しただけで、うん、なんかね、そっちですごくこう僕のことを高評価に話してたと、うん、でそんな風に言う人だと思ってなかったって周りの人からね。いや俺どんなやつだっけ、いやいや、かといって別にコテ落とすわけじゃないけどもうん、うん、そんなに人のことをこう、うん、めちゃくちゃ褒めるようなタイプじゃない人がというか、ね、タイプじゃないのか分かんないけど、あの、えらいカオルさんがもうあの褒めてたと、うん、で、まあ、褒めたと同時にあいつはもういい意味でバカだと。タクちゃんがね。そう。いや、バカだろ。そう。あそこまでやれるのはバカしかいないっていうね。そのまあいい意味での長渕バカっていうかね。うん、そういう根性が座ってると、うん。そういう話を人づてに聞きましてね。なんかこれはそこまで感、なんていうんですかね。そういうものを見て感じ取れる、その同じバカを共有できるかもしれないっていうところが、から入るんですよ、僕は。あ、うん、技術とか云々じゃなくて、いや、それを言っちゃったらね、うん、もう一番初めにタクちゃんと会った時に名刺をもらって、うん、その名刺がね、うん、キャプテンオブザシップの、アルバムのね、まあ、分かる人は分かると思うけど、うん、ちょっとうつむき加減で右手を差し上げ、うん、指を指してるやつね、うん、パロディのパロディって言っていいのかな、うん、のタクちゃんが、うん、の写真が入った、うん、名刺だったの、うんうん、それ見た瞬間にね、もう心を奪われたからね、うん、わしづかみにされたからね、あ、こいつアホやと思ってあのクオリティの高いアホに、うんうん、もうそっから結構ハマってったんだよね、うん、俺はね、うんうん、で、その時に、うん、タグちゃんのプレーを見た時も、うん、まあ、プレーってあのギターのプレーですよ、もちろんね、うん、何の飲んでんの、そういうのもいるのかなと思ってただね、ギターのプレーを見た時に、うん、あ、彼はね、うん、ミュージシャンっていう、うん、自分でまあね、自分のオリジナルやってたっていうのは聞いてたんだけど、うん、長渕さんが弾かないような、うん、右手の使い方、左手の使い方をしててなんかいやらしくないそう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 、それを見て、あ、こいつ本当のミュージシャンだなと思ったの、あ、うん、あ、剛さんだけじゃなくていろんなのかじってんだと思って、うんうんうん、そこがね、もう惹かれたとこだったの、うん、いや、で、で、ね、うん、なんかね、オリジナル聞いたりとか、うん、あと他の人のコピーだったり聞いたときに、うんうん、いや本当に上手くて、うん、俺は本当に一時期ねギターが弾けなくなったんだよね。なんかそうやってね、キクリアさんオーバーなって思うよ。本当にね、本当にね、うん、いや、こんなやつがいるんだったら俺も弾かなくていいじゃん、うん、っていうぐらい。いや、だけどね、まあ、そうやって言いますよね、あれなんですよね、大体そのまあ僕は敵も多いんですけど知ってる知ってる、うん、大体そうなるとね、敵側にこうなっちゃう人が大半だったりもするんですけど、だけど絶対やっぱ味方でいてくれて、よし、こいつのバカに一つ買ってやろうって言ってね、僕はちょっとまあ誘う時にね、ちょっとどうなのかなって思ったところが、いやいや、もうすごく嬉しかったよ。やっぱメインボーカルをねやってる人にコーラスを頼むっていうのはなかなか失礼に当たるかな。いやいやいや、もうでも俺聞いたよね、初めてオファーもらった時に、本当に俺でいいのかと3回聞き直したってそれでも選んでくれたからね、本当にこのすごく俺は嬉しくて、うん、うん、ありがたかった、うんうん、でも、もう今となっちゃね、うん、カオルさん、もう拓哉の歌にはカオルさんのコーラスがないと閉まんないっていうぐらい ね、高評価をいただいてますんでね、いや、もう嬉しいですよ、本当に、このツアーにも参加していただいております、はい、この間京都を終えましたけどもね、はい、今度が6月の27日土曜日、東京、東京の大塚ハーツプラスで、はい、ライブがあります。そして7月、12日、日曜日ですね、はい、鹿児島 SR ホール、そしてファイナルの、9月22日、名古屋ダイヤモンドホールも、ダイヤモンドホール参加するんですね、あの夢の、まあ、そこまでの地味な作業が非常に大変ですけども、ね、もうなんかうつ病になりそうな日々をちょっと頑張りますよ、頑張っていきましょう、はい、いきましょう、はい、まあ、せっかくこうやってね来てくれたんでね、はい、一緒に何かやりますか、やっちゃいますか、やっちゃいますか、じゃあジングルを一緒に、はい、分かる、打ち合わせしてないんですか、打ち合わせしてないけど分かるでしょ、はい、毎週聞いてるでしょ、あ、聞いてますね、聞いてるでしょ、はい、これね、はい、いけるね、はい、いくね、弾き語りのコーナー、
目を見かし顔のあんたと加藤ちゃん焼酎飲みすぎだよお前これもううつらうつらしね大丈夫、せっかく、うん、来たから一緒に何かやりましょう。ねえ、ねえ、俺ね去年ほらオールタイムベストが出たじゃない、長渕剛、はいはい、オールタイムベストね、好評発売中ですけども出ましたよ、そうそう、やっぱ俺たちの世代はそうだね、あれたまらないね、なんだあれ得点にしといていいのかっていうぐらい、あれ丸々で出してほしいよね、丸々でね、うん、出してほしいよね、カットせずに ね、 ねそう、うん、オフィシャル、なんちゃらでねなんちゃらでDVD の得点ついてた、あの中からね一曲やりましょう、はい、やりましょう、スタンス、背骨が折れるほどの苦しみを背負っちまった、俺はギターのゲージを張り替え、いつものステージへ向かった、腹はたまにゆっくり入るほど愛した女を振り切り、まずは自分に勝つために生きようと俺は物からした、 Oh, ステージ、ステージ、俺は変わっちゃいないさ、 Oh, ステージ、ステージ、ステージ、お前を守りたいから、どん底に叩き落とされた時、俺のラストチャンス、走るために生き生きるために走ろうと吠え続けてきたんだ、どうせ吠えるなら路地裏の負け犬なんかになりたくないさ、メインストリート探し当てたらそのまま噛みつけばいい、 Oh, ステージ、ステージ、ステージ、俺は変わっちゃいないさ、誰にだってできるとてもたやすい手段さ、手ぐすね引いて待ってる奴らのやり方はもうたくさんだ、知らせた世代のど真ん中で生まれたこの俺にだって、お前一人を両手で強く守ることぐらいできるはず、 Oh, ステージ、ステージ、ステージ、俺は変わっちゃいないさ、 Oh, ステージ、ステージ、ステージ、お前は守りたいから、定まるまでに10年の時が流れた、道の途中にたくさんの情熱を落としてきたんだ、だけどそんな遠回りがこの俺を勇気づけてくれたんだ、スピリッツはいつもティーネージのソウルがあればそれでいい、 Oh, ステージ、ステージ、ステージ、俺は変わっちゃいないさ、 Oh, ステージ、ステージ、ステージ、お前を守りたいから、
かぐや長渕のよく似てる10分フライデー、再び今週の放送はいかがでしたでしょうか。今週はゲストに山本薫さんに来ていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。いやー薫さんね、また、今月はね東京、はい、そして来月鹿児島、はい、そしてファイナル名古屋とありますけど、はい、今後の意気込みなんかをどうぞ。いやーとにかく頑張るよもうそれしかね。うん、でね、さっきも言ってもらったけど、うん、一応強さん好きで自分でも歌ってて、うん、ね、今回ね、うん、田口君と絡むようになって、うんうん、ポジション的にはね、うん、強さんのポジションじゃなくて、うん、浜田さんのポジションかもしれないけど、うんうん、ちょっとね僕は夢が叶ったような気分でもあるのよ、うんうん、強さんの曲をバンドサウンドでステージ側からやるっていうのが ね、うんうん、だから本当に単純に楽しいし、はい、面白いし、まあ、その分ちょっといろいろプレッシャーもあるんだけど、うん、うん、楽しいよ、ええ、頑張っていきましょう。頑張っていきましょう。ありがとうございます。またゲストにも来てくださいね。ぜひぜひ。ではまた会おう。また会おう。